長村雄大社長と株式会社大門の皆様、お元気ですか？私たちは元気です。これから私たちの10月の決議報告をします。市会のビーゾンです。ビーゾンと呼んでください。チャンネルです。チャンネルと呼んでください。タワヤです。タと呼んでください。高慶です。高と呼んでください。ウィンナーです。ウィンと呼んでください。よろしくお願いします。講談中に私たちは N さんの文言を習っています。そして体操をしています。あとは歌の練習をします。過去は会話の日に私たちを映画を見せて一人ずつの感想を書かせています。アニメが面白くて本当に嬉しかったです。そして講座も午後も毎日掃除をしています。これは過去では毎週1回くらいはテストを受けさせています。これは本社のテーブルに分ける時間とかテストとかいろいろなテストを週間に3回くらい練習しています。前はテストが難しかったが、今は慣れて簡単になりました。月曜日と水曜日と金曜日は本社のテストをしています。皆様、お体に気をつけてください。私